お疲れ様です。ラットです。ということで、今回もクラッシュライドやっていくんですけど、今日はね、こちら、ロケ法を使った、まあ、デッキリカポイですね、を使っていきたいなと思います。で、ちょっとね、実家に帰ったっていうことで、まあ、夜遅くてね、あんま大きい声出せないんで、小声ロイヤルでやっていくんですけど、ロケット押し、やっぱあれですね、大型には入ってこないですね。基本的に高回転のデッキに、まあ、合うカードかなと、もう、デッキ、最近いろんなデッキできてるんですけど、まあ、そんな印象が、持ちましたっていうわけで、まあ、高回転のディガっぽいですね、これは。まあ、ロケット押し、やっぱ、高回転の回れば回るほど、サーチ範囲広くて、動くしまくるんで、まあ、うっとしいキャラクターかなと思います。しかも、スペルでアドアを取られることはないんでね。嫌な目で処理されるんですけど、結局3コストで処理されるんで、まあ、マジアチャと同様ですね。マジアチャも、4コストのユニットで、5では処理されますけど、2コスト、3コストのユニットでは処理されないんで、まあ、そういったところで、他にはロイジャイぐらいかな、入ってる。高回転の、まあ、結局スケルトン入りの高回転ロイジャイに、ホーシちゃん入ってるぐらい。まあ、あと、大型にはほぼ入ってないですね。今のところは。全くないかなと。もう思いますね。というわけで、なんかこの前、僕がなんか、奉仕、強かったわっていう、ちょっとごめんなさいみたいな動画出したんですけど、なんかそれとほぼ同タイミングで、みかんさんが、まあみかんさんがちょっと早かったんですけど、奉仕、弱いわ、みたいな。なんかごめんなさいみたいな、強いって言ってごめんなさいみたいな動画を出してたんですよ。だからみかんさんが、なんか僕と意見が真逆なんですよね。僕が最初奉仕を、弱いって言ってたんですよ。で、後から僕は強いって言ったんですけど、みかんさんは逆で、奉仕が、弱いって言って、ん?強いって言って、後から弱いっていう、なんか二人して意見を変えて、しかも二人とも意見が違うっていう、なんかレアなことがちょっとね、起きちゃってて、こんなことがあるんだっていうのを、ちょっと思っていますね。なんか、みんなね、強いカードはやっぱ強いって言いますし、弱いカードは弱いって言うんですけど、今回こう、普通に界隈全体的にもなんか強いの弱いのみたいな感じで、なんかね、いい感じのカードなんだなっていう印象を持ってますね、それだけ。ね、なんかこんな意見がバラバラなことあるんだっていう、はい、印象を持ってます。で、僕もこのカード出てからほぼずっとこいつしか使ってないんですけど、こう、もう使い方をね、個人的には結構マスターしてきて、僕が思う使い方の一つとしては、とりあえず出さない。これはすごい大事だと思って、マジアチャあるじゃないですか。マジアチャって、こうやっぱ後ろから出したり、まあこいつもね、そういう場面があるかもしれないですけど、こう攻めで最後削りでね、使う部分があると思うんですけど、基本的にこいつを削りでしか出さないイメージで、出すっていうのを結構心がけると、個人的にすごい活躍すると思うんですよね。てか、僕は結構そのイメージ使ってるんですけど、まあこういうところですね。こういうところで使うと、こうとりあえず出してしまうと、やっぱキング起動されるだけみたいな、なるんで、こうとりあえず出すことによって、タワーダメージも入りますし、なんかさらにノックバックしてきて、こう、またね、今普通にキング起動されてたんですけど、なんか、絶対多少活躍してから、さらにこの次にキング起動される場面で、ノックバックしてきたところをなんかバルキリーとか前に挟んでつなげていければなんかねちょっと何言ってんだって感じなんですけど、ちょっとナイトとかアイゴルとか出てくれるとすごいお見せしやすいんですよね。よいしょ。さあ、ん?相手諦めた?そんなことある？動画潰しきた。たまに来るやつ気悪。まあこれはね、これは美味しくいただきましょう。というわけで、まあ、今回クロスだったんで、その場面がなかったんですけど、こう、まあ、その考え方的には、こう、ロケランで2回働かせるイメージっていうんですかね。こう、まず1回目、端前マジアチャと同様に削りで使って、ノックバックしてくるじゃないですか。相手のナイトとかメガゴとかバルキリーとかに出して、はい、タワーダメージ稼ぎます。そしたらノックバックしてくるじゃないですか。で、ノックバックして、そしたらまあ相手のバルキリーとかナイトとかも処理できますよね。ノックバックしつつ。で、こうまた相手の端にこう向かっていくときに、こっちも、
このデッキだとナイトで蓋して、ナイトロケラン、あ、バラキリか、バラキリロケランの形作って、さらにディガーでつなげる。そしたらこうさっきダメージ与えて、処理して、今回またねこの攻めで、入っていく。でそのタイミングで、まあ、金起動されたらしょうがないんですけど、結局そうしようとするとこっちのディガーとかこのなんかバルキリーもいて、結構そう簡単に金起動しやすい状況ではないと思いますんで、こう初っ端ケツからここで今出しちゃうと、あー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 ありがとう金起動でわーって感じになっちゃうんで、こう1回目に出す、1回目というか初手もう出すの毎回端からしか出さないイメージを全体的に持つと意外と僕としてはいいと思いますね。だからまあ単体で行くときに何かを前につけたり、それそれだけでね世界変わると思います。まあこれは僕のねただやり方と言いますか、だから僕なりの意見なんで、全然いろんな多分使い方がもっともっとあるんですけど、いや絶対後ろから出してなんかこうした方がいいとかもね全然あると思うんですけど、まあ、僕的な意見の一つですね。これナイトできたらこういうところっすね。あ、金起動だ、これ。よいしょ。で、アイウィズか？おい、アイウィズでも位置がしくってる。おいしょ、おいしょ、おいしょ。で、こういうところ削りたかったんですけど、アイスイザーちょっと邪魔だな。まあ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 。はい。で、ここは、まあ、防衛で使っていきましょう。で、この防衛で、この後に、普通にやったら多分、ベビーで金起動かな？わかんないけど。いや、そっち行くんかい。これの前に、ほんと攻めたかったんですけどね。僕としてはこいつの前にバルキリーつけてなんかねやりたかったんですけど、まあまあまあ金起動がしてるんね。もうさっきバルキリーされましたね。やばい、記憶がない、やばい。よいしょ。ジジイになってるって言おうと思ったんですけど、僕ん家にジジイのワンちゃんがいるんですよね。そう、実家にワンちゃん飼ってるんですけど、もうマジでジジイなんですよ。これがまたすごくて、だ僕が幼稚園の何て言うんだろう、真ん中の年で、まあ僕が5歳か6歳ぐらいの時からね飼ってるやつがまだ生きてるんですよ。なんか犬の寿命って15年、なんか10から15年みたいなよく聞くんですけど、なんか僕の犬はもう15年生きてますね。もう限界、もうすでに限界、もう限界突破しようとしてるんですね、僕の犬は。なんでちょっとね、本当にいつお亡くなりになってもいいぐらいの状態なんでね、長生きしてほしいですね。やっぱこう言ったらもう本当に家族レベルで、僕がこうねちっちゃい頃ほぼ記憶を手に入れ始めた状態、表現がおかしいかなから言ったら一緒なんで、なんかね寂しい思いになっちゃいますよね。亡くなっちゃうと家族の次に一緒にいますからね。はい、ちょっと切ないですね。ちなみに名前はですね、なんか普通じゃないから言わんとこ、普通なのかな、普通ではないんですけど、別に変わった名前、いやなんか、まあ、僕がつけたんじゃねえしね多分、はい、まあ言わんとこコメント欄で絶対なんで犬の名前隠すの草とか、いやそれ焼き鳥か犬の名前隠す意味とはぐらいな感じなんですけど、まあね、当ててみてくださいよ。当たった人にだけ正解ってコメント返すんでね、外れは全員スルーしますけど。はい、というわけで、まあ、犬とね、戯れましたね、こたつに入って、ずっと、うわーってこう、ちょっと遊ぶの好きなんですよね、こう、動物と。まあ、ものって種類によりますけど、犬とか猫とかは結構好きっすね。まあ、可愛いじゃないですか、癒されますね。なんでこう今後はね、まあ一人暮らししてるんでね、あんま飼えないですけど、なんかね生き物飼いたいなとはすごい思いますね、僕は。で飼ってない人はね絶対飼った方がいい、まあ飼った方がいいとまではいかないですけど、一回飼うともうすごいいいですね、飼いたくなりますね、ワンちゃん。まあ猫でも正直ですね、なんかこの前僕も圧倒的犬派だったんですね。もう犬以外、猫はないわ。マジでセンスないって僕よく言うんですけど、こんな感じのこと。なんすけど、なんかこの前猫をなんかと戯れる機会があって、これ延命できますね。こういうところで延命していくと、世界変わりますね。よいしょ。これボンペいらないっすね。そう、猫と戯れる機会があって、
ちょっとね、猫ちゃんと遊んでたら、いや猫もいいなって、まあ、単純なんすね僕も。結果よいしょよいしょ、これ残る、あー範囲攻撃か。まあまあまあ、というわけで、相手俺なんて神じゃん。なんかよくいるっすね、クララプレイヤーに神って。いや誰が天狗ってやってちょっと待って、今日の俺の動画めっちゃ出てくるじゃん。みんなすぐ出演したがるからな、クララはね。みんなこれオーブンが出てくるからウォールブレイカーは出さないっすね。うん、オッケーオッケー、これで絶対1枚咲くから。ランバ咲いた、ランバ咲ければもうレイジも乗らないし、コウモリ出しちゃえばライトニングってきても美味しい美味しいと。はい、うん、ちょっとこれやばいですね。なんか美味しい美味しいとか言ってたら危ねえ危ねえ危ねえ。これベビーがちょっといて、これは美味しい美味しいですね。はい、でそこのタイミングでウォールブレイカーまで行っちゃうとオーブンやられるんで、あいいね、コスト割いた。これはねワンチャン間に合わない、直当てぐらいしかできないんで。うわーそっちか。でこれランバーのターンだな。あいてー、それいて、まあこれでもオーブンに行くからノックバックしてきたらワンチャン目ぐらい。あこれあれだ、ファイスピンにいじめられるやつだ。これよくあるんすね、マジ気をつけた方がいい。これオーブンのファイスピン、うわーちょっといい。これエリキ許容できますね。ここを許容してランバーゴブリンで受けて、このダメージ大丈夫、大事ですね。オッケーで、このランチャーを延命していきたいね僕としては。うーんこれやべ、おランチャーがランチャーがランチャーがもうやんちゃ。まあまあ元気がいい方がね僕としてもありがたいですね。さあここランチャーで受けて、このランチャーの前にバルキリーねつけてあげて、まあいろいろ今は相手可能性があるんで、オッケーオッケー、ここ延命してえな。ランチャーお前の頑張り、うわーなんでなんで頑張れないかな、そこなんですよね。あでもこれもう無限に僕のターン入ってますね。相手攻めてもライトニングまで打たないと決めきれないんで、あちょっと待って、やったわ、たまにあるミス。一発入る、ウォールブレイカーが来たからの、うわこれポイズン打たなくていいな、ボム浮いてってこれやべえ、こっちがやべえ。うん気づいた、もうコウモリだけで処理できる。オッケーオッケーオッケー、いやしかもこれ咲いた延命できる、まあポイズあれかオーブンドーン、オッケーオッケー、さあ耐えるよ俺は。ここ延命しつつ、オッケーオッケー、こんな美味しいこんな美味しい、だって絶対突破されない。オッケーオッケー、来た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 からのロケランブッパで多分なんか出てきて、なんか出てくるんだけど、あ延命できる、あなんで、あポイズン圏内ポイズン圏内、危ねー、よいしょ勝ちましたね。まあ回転がやっぱ早い分、ウォールブレイカーなんかディガーとウォールブレイカー、まあ、ディガーで攻めてウォールブレイカーで攻めてもできますし、ディガーとウォールブレイカーで攻めて、まあ、それをねロケットランチャーでああやってずっと回収し続けるリズムが作れるっていうのも強いかもですね。端前で削りたかったんですけど、そのシーンがなかったんですけど、やっぱこう相手が何もユニットいないのに、とりあえずじゃなくて相手のユニットに対してこう出せるだけでこう、まあ、活躍量としては十分になるのかなと思いますね。でたまに延命できそうだったらしちゃえば、はい結構強デッキなんじゃないかなと思います。というわけで参戦したよね多分、はい参戦しましたね。まあ初め1戦目なかったと思うんですけど、というわけでまあ神に勝った俺は出てこんかったわー。というわけで終わります。お疲れ様でした。よければチャンネル登録もうすぐ10万人なんでね、してもらえるとすごい嬉しいです。というわけでご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。